third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. It's you and I. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind. 帰ってきました。温泉入って気持ちよかったね。おーい。気持ちよかった。富士山もちょっと、もちやも美味しかったしね。めっちゃ美味しかったね。富士山ちょっとさっきまで見えなかったんだけど。リリーン。こんな感じでございます。はい。ではこれから焚き火してお腹空いたらご飯にしますかね。はーい。トゥルン。焼き芋めっちゃファイヤーしてる。美味しくなーれ。
芋を食べます。いただきます。おいしい。何分ぐらい焼いてたっけね。30分ぐらいかな。いや、場所変えて3、40分。美味しい。30分ぐらいかな。ね。アルミを30にして。ね。バニラアイスつけたら。あっく。確かに。美味しそう。ね。硬さもちょうどいいね。ホクホク。おいしい。スーパーのお芋が高級なお芋に変わる。ね。皮ごといける。今日はニンニク大きめ。元気を出しましょう。気。いくよ。なあ。この上にドーン。いい音。ね。これはメステロだね。ね。牛だからそんなにめちゃくちゃまだだって感じ。これすっごいいい匂いする。ね。やばいね。朝寝る前に出してこっか。朝。お腹行くときさ、風降ってたら。そうだね。もうちょい焼くかな。すごいいい匂いしない？すんごい匂いする。ステーキ屋さんの匂い。野菜を取りながら食べましょうね。できました。いただきます。いただきます。おいしい。おいしい。おいしいね。ニンニクうまっ。ニンニク焼きしたくなっちゃう。ね。もうこのお肉おいしい。スーパーそんな高くなかったけど。ね、割引されてて。あとやっぱ外で食べるっていうのがね。最高だね。最高。美味しさを際立たせてるね。雷？鹿。ねえ、絶対雷でしょ。あれ鹿だったらさ、確実にさ襲ってくるよね。うわーってでっかいこんな大きい頭の鹿が。お前らのそのそキャンプしてんじゃねえって。それもっと神様っぽいから神々しいよ。ちゃんと。美味しい。すごい煙で。だね。ちょっと見えする。熊が。焚き火の火がなくなってきたから、今なら崩せるかもしれない。
行かないの？行くよ。大好きな焚き火の木崩し。見えるの？はあ幸せ。はあブルブルいってる。これちょっとまだですね。焚き火木崩し係としては。見た今の。ボロっていったね。ねえ。これがもうたまらなく好きなのよ。このオレンジの中がうにゃうにゃしてるセンターオブジアスみたいな。伝わる？伝わるんじゃない？センターオブジアスみたいなオレンジのうねうねと、このちょっともう今の段階では限界ですかね。下の方のやつぐらいだね、後で来た。そうだね。でも下の方もさ、もうできてるからね。熱い。いい感じだよ。おこもりします。これまだっぽいですね。寒いね、やっぱね。寒い。じゃあ戻ろう。はい、戻りましょう。夜もいい時間になってきたので、これから着替えて、あとちょっとだけのんびりして寝ようと思います。その動きは何？あったかいな。ここにあるからね。気をつけてね。ケツが丸焼けになる。周りが8時ぐらいになってから異常に静かになったから、もう小声でほとんど喋らないようにしないといけない雰囲気です。じゃあねね、すごいね。Everything that brought me